モーニング娘。カンタ君。モーニング娘ね。知ってるでしょ、カンタ君も。モーニング娘。トゥートゥーですよ。トゥーワンに生まれた君なら、トゥートゥーは知ってるでしょ？知らない？まあいいよ。もう、モーニング娘。を知らなくても、カンチがね。川名凛ちゃんのことは知っといてほしい。どう思う、お父ちゃんは。ね？モーニング娘。のおいよ。ライブだって言ってんのに。川名凛の。だ、行くよ、これ。カンチ。川名凛ちゃん、知ってる？アンジュルムのメンバー。千葉県出身。ガマガエルとかやばいよ、ガマガエルとか。気持ち悪いよ、これ。カンチ。まさかこんなカエルでも大丈夫って言うんじゃないでしょうね。大丈夫って。川名凛ちゃんのこと、ペロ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 ってしたくなっちゃうよ。凛ちゃん、ペロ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 てるでございました。今日は加賀楓さんのですね、卒業ということでね、これもう私の方もですね、いても立ってもにっちもさっちも行かないでやってまいります。はい、だからやっぱり土曜日にするっていうのがね、最高なんじゃないですか。これからもこれからも卒業公演ってなれば、やはり週末土曜日ですね、これをやっていただくのが一番いいかと。さあ、ですのでですね、やってないです。今話してたのは別に紙芝居をしてたんじゃない、大丈夫です。普通に今日の卒業公演のね、お話をしてただけで、紙芝居やってませんので大丈夫です。はい、大丈夫です、大丈夫です。見ていきますか。やるかどうかが気になるなら見ていきますか。いや大丈夫ですか。はいはい、あかんちゃん、おれおい見れ、お父さん優しい、見れ見れね、えねえ、楽しくないんだよね。出た編集だろ。まあまあでも通学ダメよ、あいちゃん。はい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 、わかりました。出て、まあ、ここはでも出てくってどこから出てくるんですか。これは公園内です。はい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 。公園の外に出てくる。あ、なるほどなるほど。出てくって、あれですね。別に日本から出てくるとかそういう話じゃないですね。日本から出てくるとかそういう話じゃない。よかった。じゃあそれならいいんです。別に公園の外ぐらいなら僕もね、よかった。ねえねえ、けんちゃんねえ。よかったよ、本当に。こういう子供がいるときに、はい、それやっぱこう、あんまりこう、あれですか、やっぱこう、あんまり人がいないとこでもやっぱ迷惑かかるのか。あ、そうなんだ。さっきあそこでずっともぎ、なんかチケット、買いますって言ってるホッサン、ダフ屋ちょっとどうにかした方がいいんです。ダフ屋はね、警察の仕事は、あれはできないし。あ、そうなんだ。なるほどね。別々のね、大変ですね、いろいろね。おい、えら、お腹空いてないか。お腹空いてない。ちゃんとお父さん食べさせてくれてる。食べさせてくれてないな。まあそういうことなんで。はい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 。こんにちは。バイバイ。いや、じゃあほら。こんにちは。じゃ。あ、こんにちは。はい、ありがとう。そうです。ありがとうございます。だって、ブランニューモーニングの時に、バランって出てきたけど、その後、あんま、気になる、気になったらもう見ていた方がいいよ。
今日は加賀楓さんがご卒業されるということで、はい、まあおめでとうございますと言っておきましょう。ここはおめでとうございます。卒業という言葉にはおめでとうしか似合いませんから、卒業、お卒業おめでとうございますということで、私もささやかながら紙芝居を作ってまいりましたので披露したいと思います。はい、いきますよ。紙芝居、加賀、加賀楓ちゃん、苦労人、研修生時代からのファンも多い実力派、歌うまいらしい、ダンスめちゃめちゃうまいらしい、ごめんなさい僕よく知らない、だってブランニューモーニングの時にババンって出てきたけど、その後あんまりなんか取り上げられてないっていうか、目立ってないっていうか、そのあのこうグループでパッて出た時にこうぐいっとこう加賀楓ちゃんガンと出てるのが、これあんまこれ見られてなかったから、だから歌とかダンスとかもよくわからんし、なので僕すいません、よく知らないんです、歌やダンスでアイドル見ないんです、ごめんなさい。僕がアイドル見るのは、なんと言っても、ボディ、そういう意味じゃ、帰り最高、水着あり写真集を3冊も出した、最高、最高のボディ、加賀楓。ボディ堪能した、ありがとう、堪能しまくったボディ、堪能といえば加賀温泉郷、堪能したお宅も多かったんじゃないだろうか。ご立派、ピンで着物の仕事なんか、かつての中澤優子さん、もしくは鈴木愛理、それ以外ですよ、渋い、取ってくる仕事が渋すぎるよ、加賀楓。そう、良くも悪くも加賀楓は渋い。なんでもモーニング娘。が卒業したらダンスを本格的にするそうやないの。ぜひその渋さを生かしたダンスしてほしい、僕はそう思う。カエディのボディを生かせる渋いダンスといえばこれしかない、ポールダンス。これを極めてこそ、加賀楓さん、あなたもクレイジー、完全な大人。おしまい。以上、ただいまお送りしました紙芝居は、紙芝居加賀でございました。ありがとうございました、ありがとうございます。はい、ありがとう、まばらな拍手がたまりません。はい、かんちゃんも拍手してくれてね、ありがとう、ありがとう。はい、かんちゃん拍手は、はい、パチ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 しないんかい。はい、ね、はい、どうもどうも、ありがとうございます、ありがとう。はい、岡本でございます。今加賀会で卒業コンサート in 武道館が終了しまして、外に出てきました。なんかこうもうなんか電車に乗りたくなくてね、コンサート中も歩いてる歌ってくれたんで、ちょっと歩こうと思いまして、まあ歩くんならね、今こう出てきたばっかり、見てきたばっかりの感想を記憶しとこうと思いまして、今動画を回しているところでございます。山田さんはあの紙芝居を武道館前でやったんですけど、三木田さんも見てないと思うんで、今ねがっつり見てきた私が、感想を述べようと思うんですけども、何から話せばいいかな。まあ、加賀楓がラストの、モーニングはですね、もう僕がこのついここ最近見てる中のモーニングで、いや一番良かったんじゃないかなっていうふうに思いました。ただ曲の構成とか、なんか MC の入れ具合とか、それからメンバーの歌うパートとかですよね、そういうのがね、なんかすごい遊び心があるし、すごい面白かったなと思いました。すごい見応えがあったんですよね。メンバー一人ずつ振り返ってみたいと思うんですけど、16期から
とにかく今日まず独筆すべきは桜井梨央ですよね。7月でしたっけ、6月か7月に入ってきたと思うんですけど、まだ半年経ってないですよ。いや、半年経たずに武道館に立つっていう、すごいなこの子。そんな短い期間であんなでっかい舞台に立てる、その運をつかみ取ったっていうところもすごいし、それをねやってのけたところがね、桜井さんすげえなーって思いました。あのやっぱりダンスとか歌はやっぱりまだまだこれからだと思うし、特にダンスなんかはなんていうのかな、振りはできてるんですけど、いわゆるその表現力っていうのがまだまだだとは思うんですよね。僕素人だけど、そのやっぱりキレがないっていうかさ、そういうのは見てわかるんだけど、でも一人遅れてるわけではないし、明後日の方向に走っていってるわけではないし、チャーハン焼いてるわけでもないんで、すごく出来上がってると思うんですけども、だから半年足らずでここまでやったっていうのがマジですごい。うん、顔がねあんまり緊張してる風に見えない子だと思うんですよね。だから堂々としてるっていう風に思われると思うんですけど、あの非常になんか舞台に向いてる人なんだろうなという風に感じましたね。それからです。もう、その次が、15期はね本当に尊い。やっぱみんなすごいな。15期はちょっと見ない間にね、なんか2年ぐらい塩漬けされちゃったんで、本当にあのもったいないとは思うんですけど、ただ今ねすごい脂乗ってると思うんですよね。今が一番エースになるべく時期っていうか、一番先頭に立ってほしいのが今の15期っていう感じがしましたね。あの山崎めいちゃんはなんだろう、歌かなり任せてもいいんじゃないかなとは思いますし、事実ね今も任されてるとは思うんですけど、まあ、本当に安心感ある。もう歌が素晴らしい。今日ね私あの今見て出てきてそのまま喋ってるんで、全然もう感動しちゃってるんで全然面白いこと言えないと思いますけども、本当に素晴らしかった。まああとおんちゃんね、自分には自信がないみたいなことは言ってましたけど、本当に舞台に立つ人として輝いてますよ。もう完璧、かっこいい顔もできるし可愛い顔もできるしって、何何これ何何すかこれ。あーうっとしいな。あとホマタンね、ホマタンもねいいですよね。本当にもうなんかダンスもかっこいいし、でかいスクリーンに映った時にあの消さないでくれと思いましたもんね。15期はいいですよ。マジで今、これセンターに持ってこなきゃダメな3人だと思いますね。あの、やっぱりね、モーニングって、ちょっとあの、世代交代がやっぱりちょっと遅れてる感がありますんで、そうなんだな。だからやっぱりもったいないっていう感じがすごいするんで、3人にスポットを当てて、あの3人中心でステージを回すようにしていただきたいなというふうには思いますね。絶対あの3人がセンターっすよ。13期ね。加賀と横山ですけども、加賀ちゃんね、非常にかっこよかった。言うことないですよね。もう本当にかっこよかったわ。いつも何かっちゃこう容姿のことをいじってしまいがちなんですけども、いやめちゃめちゃかっこよかった。やっぱりねこの人いなくて大丈夫なのかなこれからっていうふうに思いましたよね。まだまだいてほしい、ここにいてほしい人ですよ。今日ね僕のね隣、両隣がね女性だったんですけど、ガタイのでかいおっさんが座るより空間にスペースができるんで、すごい助かったとかいうか、それはそれですごい良かったんですけど、ちょ、渡ろう。両隣の女性が、もう開始2曲目ぐらいから、すげえ泣き始めて、釣られそうになってね、なんか序盤に、ちょっとメドレーがあったんですよ。マジでスカスカやってくれて、僕の好きな曲なんですけど、まあ多分あれって、加賀ちゃんが、なんかやりたいって言ったんじゃないのかな、と勝手に思ったんですけど、9期が入ってからのね、曲をやりまして、まあ、鞘師の部分を加賀ちゃんが歌ってたんですけど、で、そのメドレーのその次は、ぴょこぴょこウルトラやってくれて、あれもやったんですよ。青春小僧ね。私もこの辺りで、もうかなり涙腺が、青春小僧の辺りでね、涙腺が崩壊しそうになったんですけど、それが終わってから、加賀が入ってきた、ブランニューモーニングですよね。をやった時の、そのなんか、暗闇の中でこう顔を合わせる二人の表情が捉えてたんですけど、いや、そこでね、うわーって来てしまいましたね。
はい、とにかく加賀ちゃんかっこよかった。こう加賀ちゃんが後ろに控えてくれてることで安心感がある、そういうことをね再認識した武道館でしたね。で対する横山さんは加賀ちゃんの卒業によって、まあ、横山さんにも自然的にスポットライトが当たってしまうんですけど、2人で MC するところもあって、まあいつも通りなんですけど、やっぱ喋りもお上手なんで、ちゃんとうまいこと回して笑いも取って、まあ、やってはいたんですけど、ちょっとね横山さんね、僕あの好きなハロメン9位にね横山さんを入れてるんですけど、ちょっとね今回ちょっと1点だけね、ちょっと注意というかですね、1点だけお願いしたいことがあるんですけど、横山ね、横山今回注目浴びること分かってたんだから、もうちょっと痩せてほしかったな。もうちょっと絞ってきた方が、今日に合わせてきた方が良かったんじゃないかな。自分のね彼女だったらね、もっと太っていいよって言うんですけど、やっぱりね画面に映るしね、テレビにも出る人なんで、プクプクな感じだとやっぱちょっと真面目な顔しててもちょっと笑っちゃうんでね、横山はこれからちょっと絞りましょうね。13期もう一人になるんですからね、ビジュアル頑張りましょう、もうちょっと。はい、それでまあ12期ですけどもね、今日のコンサートは、野中美希がリーダーになって初めての武道館コンサートということでね、野中さんもかなり気合入ってたと思うんですけど、美希野中一番良かったですね。今日は本当に良かったと思うわ。どの角度から抜かれてもめちゃくちゃ可愛く仕上がってましたね。やっぱりねリーダーとしてね後輩たちをこうしっかりね支えてですね、で決めるときには決める、でも MC をやるとちょっとふにゃふにゃしてるっていうところがね非常にね野中さんはね良かったです。はい、野中に MVP をあげたいなと思いますね。はい、もううるせえな。でハガちゃんね、ハガちゃんについては特筆することは僕は特にないんですけど、ただ今日はですねなんとなくなんですけど、ハガちゃん可愛くなっててましたね。ちょっとあれ何なんだろう、あれは原因は何なんでしょうね。痩せたんですかね、なんかみたいな感じだったんですけど、今日は全然そんな感じがなくて一回り小さくなったような感じがしましたね。で牧野マリアね、牧野マリアがやりたいこととか考えてることっていうのはもう私にはもうさっぱりわからないんですけど、なんかいつも勝負どころでねあの髪型するんですけどね、あれなのかなっておじさんながらにね思ってしまいますけどね。でまた今回加賀ちゃんにメッセージを送るということで、また何ですかね、ワンピースですかね、ワンピースの中のなんか名言を涙ながらにこう話してたんですけど、いやもう知らんからと、日本人全員ワンピース読んでるわけじゃないんでね、まあ、その辺がちょっとね牧野さん本当になんか何をやりたいのか僕はわからないですけど、ああいうところはちょっとね入っていけないんですよね。まあ三木田さんがせいぜい押せばいいんじゃないでしょうか。ということで今全員語りましたよね。そうなんですよ、本当にね今日良くてね、いや格の違いを見せつけたっていうか、先週のアンジュルムも行ってますし、もちろんアンジュルムも良かったんだけど、あなんかモーニングちょっとすごいなって思った武道館でしたね。だからこの、野中9、野中8かになっちゃうんですよ、加賀ちゃんがいなくなると。そこがちょっと心配でね。いやー加賀ちゃんってのは本当に重要なメンバーだったんだなっていうのを改めて実感させていただきました。今日青春小僧をやってくれたんですけど、まあやっぱり青春小僧がかかると鞘師がいたらなって今更ね思っちゃうんだけど、今悔やんでもね鞘師は戻ってこないわけですよね。それは5年後10年後も一緒で、どれだけ悔やんでももう加賀ちゃんがいるねモーニングを見ることができないわけですよね。だからいかに時間がある時、まあ仕事も忙しいかもしれないけども、なんとかそれをうまくごまかしてですね時間を空けて見に来とかないと後で後悔するなっていう今日は思いましたね。昔ねコマキングさんがおっしゃってましたけどもね、うちの近所のライブハウスでベリーズ工房がライブやってたんですよ。でも私その時まあ体調悪くて、ああこんなとこでやってんだと思って行かなかったんですよ。でも後でどんどんビリーズのこと好きになってファンになっていくにつれ、なんであの時行かなかったんだろうなってすごい後悔したんですよねと。自分ももう年だし、あと数年で足腰も動かなくなるから、その前にもうできうる限りのことをして
ライブを見に行くと。それで体が動かなくなっても後悔しないと。うん、もうやれることやったんだから、その日のために今一生懸命生きてるというふうにおっしゃってました。気持ち悪いオタクとはいえどもね、たまにはいいこと言うなと思いました。いやー、今日はね、私もね、この武道館の興奮冷めやらぬうちにこう電車に乗るのをやめてですね、こうやって街を歩いてるわけなんですけども、そろそろ興奮が、冷めてきましてですね、なんで俺歩いてるんだっていう気持ちになってきましたけどね。これからね、ちょっといつもの公園に帰ろうと思いますんで、電車に乗らなきゃいけないんですけど、どうしよう、中野坂上から乗るかな。じゃあ中野坂上まで歩いてみたいと思います。